あれだね、スウェーデントーチより迫力あるね。迫力あります。スウェーデントッチはなんかこうろうそくな感じですけど、これなんて言ったらいいんですかね。上半分全部重い。ないたね、ちょっとね。ちょっと邪道かなとか思って。いや、まあ確かに。このぐらいでもう一回見せてあげたらなんかおーってなりそうじゃないですか。